日本の伝統的なおもてなし、茶道。戦国時代から安土桃山時代に千利休が現在の茶道の原型を作ったとされています。亭主は茶道具や掛け軸など隅々まで行き届いた気遣いで客人をもてなします。そして茶の湯の世界では湯を沸かすために必要な炭もまた重要な茶道具の一つです。目立たないんでしょうけど、やはりお茶とかお菓子とかいうとちょっとねそちらの方に行ってしまいますけどね、やはりそのための一番基礎的な基本的なものは炭ですよね。風情を感じるとともに茶事の進行に合わせて湯が沸くように茶の湯炭といわれる専用の炭を使います。くすぶったり煙がちょっと出たりとかねすることがあります。だから菊炭と呼ばれる炭はそういうことはありませんのでね、安心してね使えますね。断面が菊を思わせる菊炭でクヌギから作られます。炭職人の仕事は早朝から始まります。この時間から始めないと最後調整が終わるのが下手すると夜中になったりする時もあるので、早く終わる時もあるんですけどね、今日早く終わるといいですね。国東市にある国東製炭です。茶道で使う茶の湯炭の製造から販売までを手掛けていて、炭を作る製炭師や炭切り職人など10人ほどが働いています。この日は炭作りの重要な工程を午前3時から行っていました。茶炭は材料となる木を窯に入れる立て込みから火入れ、出炭まで2週間ほどをかけて丹念に作り上げます。国東製炭はおよそ5年前に春山茂樹さんが中心となって立ち上げました。茶炭を作る生産者がどんどん年々高齢化とかで減っていって、お客さんの需要はあるにもかかわらず、生産者なり手がいないというような状況だったんですね。春山さんは茶炭を専門に販売する会社で働いていましたが、職人が少なくなったことに危機感を覚え、自ら職人になりました。教えてくれる人もいない中で失敗も多くあったそうです。大丈夫だと思って調整しても窯の温度が落ちてしまって、眠りについちゃったっていう時はやっぱり家帰ってもお風呂場で一人で叫んだことがあるし、やっぱりやり始めの頃ですけどね。試行錯誤を繰り返し、2021年度の出荷量はおよそ27トン。国内でも指折りのシェアを誇るまでになりました。国東のクヌギ林は世界農業遺産にも選ばれていて、クヌギ原木を使った椎茸栽培が伝統的に行われてきました。原木切っていただいている方々、椎茸生産者の方がすごく多くて、ギブアンドテイクでお互いがプラスになっていければ一番いいかな。同じクヌギを使う椎茸農家との共生も仕事を続けていく上で重要です。クヌギがあってこその仕事なので、椎茸の生産者さんもそうですけど、こうやって大切に育てられてきた山なので、本当にありがたいことですね。原料となるクヌギが身近にある。環境としていい条件が揃った場所で炭作りを続けていますが、こんな課題も抱えています。
高齢化で茶道人口も減っていってますので、おかげさまで茶摘みの需要に関しては、今現時点では引き合いがたくさんいただいてありがたいことなんですけど、やっぱり長い目で見るとやっぱり茶道自体ももっと維持発展していってもらえればなという思いはありますね。春山さんはその問題を解決しようと、茶道をする人々への茶摘みの講習や JR 九州のクルーズトレイン7つ星のツアーに茶摘みを提供するなど、その魅力を多くの人に知ってもらう取り組みを続けています。間接的にでも茶道のそういう文化の発信というか、なんか一助になればいいかなとは思ってます。この日、神奈川からの旅行客が炭を買いにやってきました。ここの炭を1回だけ使ったことがあって、とっても良くてですね、そうするとちょっとどんな環境で作ってるんだろうなんていうのも興味があって、いろいろ使わせてもらってここにたどり着いた感じかな。そうなんですね。ぜひいい時間を過ごさせてもらいました。いやもう恐縮です。とんでもない。こちらこそありがとうございます。本当にありがとうございます。出誕の日、うまく焼けた時はほっとするというか、もうほっとしてもうすぐ次の瞬間にもうじゃあ次の窯っていうような、一日一日精一杯炭作りに励んでいければなと、その方がより長く続いていけるんじゃないかなとは思います。で、その中で地域の活動とか中に本業に支障のない範囲で協力していければ一番いいかなと。